インシーネからマリオ・ルイ、パスをつなぎます。プレスからボールがこぼれる。もう一つ前に行きたい。ミドル、もらってからシュートまでの流れ非常に速かったですね。シュート打つまでのリズムが非常に速いですよね。あのスピードでこれだけ鋭いシュートが打てるっていうのは素晴らしいですよね。バイエルンが今のはなんとか相手のカウンターをしのいだというシーンでした。マリオ・ルイから大きく縦へカウンターを仕掛けます。スペースを狙う。インシーニエ、クロスが入る。危ない、オフサイドか。バイエルン前半まだシュートまでいけていません。ディロレンツ、ふわっと裏を狙う。いいボールでしょ。抜けてくる、シュート。低く丁寧に打ち込んできました。いや、低く抑えたグランダーのシュートでしたけどもね、状態のかぶせが非常に効いてますよね。ですから吹かさずに打てるんですよね。ナポリ、先ほどから前線の選手が下がってきていますけれども、北澤さん、これはどのような意図があるんでしょうか。まあ、相手ディフェンスを引っ張ってくると同時に、自分が、ミドル。いや、今のは北澤さん、ファインセーブでしたね。いや、いいはずですよね。ファインセーブですよね、これは。ナポリ、チャンスを迎えたシーンがありました。ニャブリからミューラー、ルーズになる。ハリル・クリバリ、ファビアン・ルイス、大きく縦へ、メルテンス、屈せず対応します。トリッソ、ニャブリから緩いフィードボール、裏へ抜けた、来た、ユーロ、決めた。素晴らしい反応でした。いや、素晴らしいですよね。ファインセーブですよね。しかしチャンスは続きます。バイエルンはコーナーキック2本目。ここはショート、合いませんでした。カバール、さあどこに、ゴール。いや、このシュートは外れました。思い切って狙ってきましたよね。まあ、相手よりシュート数少ないので、そういった意味では積極的でいいと思いますけどもね。マリオ・ルイ、マリオ・ルイからイシーニエ、柔らかいボール、このスルーパスは通りません。ユカ・エルナンデス、アラバ、トリソからニャブリ、抜けてくる、縦に送ります。さあ、カウンタースピードを上げたいところ。ジエリニス、メルテンスからのフィードボール、このパスはキーパーへ。ジエリニス、デメからメルテンス、このパスを防ぎます。ノイアからレバンドフスキー、いいプレッシャー。デメ仕掛けるか。さあ、カウンターを仕掛けます。ミドル、ここでも横っ飛び余儀なくされます。キーパーの活躍が目立ってますね。
バイエルン今のカウンターよくしのいだと言っていいんでしょうね。ゴールキーパーだけが準備していた感じですよね。あの形は作らせてはいけませんよね。シュートポスト左をかすめていきました。ここはすぐ奪い返します。バイエルメルテンス収まった。フリーだ。柔らかい。ヘディング。これはディフェンス陣が焦った形になりました。しかし惜しいシーンです。そして今前半終了の笛が吹かれました。まだスコアレスです。両チームチャンスはあったんですが結局ノースコアで終えたという前半でした。ここからですよね。前半で相手の攻撃パターンはある程度分かったはずなのでそれに対してどう対応し決定機を作っていったでしょうね。バイエルン・ミュンヘン対ナポリスコアレスのまま後半へと続きます。セカンドハーフゲームはスタートしています。前半では得点シーンが見られませんでした。これを拾いたいナポリ。どうだ。ミドル。ミューラー。ドンピシャのクロスボールだったんですがこれは決まりません。最後食い去りましたよね。突破されて守りきれてないですよね。今のミューラーミドルシュートでした。長いボールを送ります。左サイド上がっていくインシーニからのクロスボール。おっともう一度中来た。あっ球だ。お今度はどうだ。ナポリ先制。後半に入って試合が動きました。いやよく反応しましたね。いい反応でしたね。セカンドボールをきっちり競争したポジションに残って落ち着いて枠に流し込んだいいゴールですよね。さあナポリ先制1対0です。もう1点取ることによってメルテンス来た。ついてたナポリ。これで差は2ゴールになりました。落ち着いています。素晴らしいボールコントロール。まさにゴールに置きに行くというイメージ。しっかりキーパーの位置を見て柔らかく狙ってきましたよね。ボールの判断ボールコントロール見事でしたね。メルテンス今日2点目です。さあナポリさらに1点を追加し2対0としています。いやこのチームのポテンシャルですよね、はい、もちろん流れもありますけどもこう見てるとチーム全体が流動的で、選手間の意思疎通が取れてるなと思いますけどもね。ミューラーシーマーグロングボールを縦に送る。狙う狙う。おっといいボールでしょ。おこれいいですよ。大きくサイドチェンジ。ナポリここもしっかりディフェンスしました。この辺は人に対して厳しくいってますよね。ファビアン・ルイス組み立てながら攻め上がっていく。ユカエルなんですがここはファールを取られます。バイエルンは選手を変えるようです。マノラス
メルテンスがこの試合2得点、あと1点切った。インシーム、インシームチームのキャプテンとしてプレーしています。プレッシャーかわした、メルテンス、これよく止めましたね。いや、キーパーの反応最高ですね。素晴らしいですね。さあ、再び選手の交代です。バイエルンミュンヘン、バイエルン、ここクリアで難を逃れます。スペースを狙った、もうこれいいでしょ。ユカエルナンデス、裏へ届くか、このボールに触ります。フリターン、メルテンス、裏を狙っていきます。さあ、インシーニエ、チャンスを演出できるか。丁寧に足元を使う。バイエルとしては今日はちょっとフリターンの追加点には取りません。ナポリ、決まってればもうゲームは決まってますよね、これね。自分で行く、レフリー笛は吹きません。ここは通しません。ジエリニス、ファビアン・ルイス、スルーパスを狙う、抜けた、おー、これいいでしょ。ポリターの頭、これは素晴らしい反応でした。そうですね、ディフェンダーは完全にキーパーに助けられましたね。これナポリ決定的ともいえるチャンスのシーンがありました。アレックス・メレット、大きく前線へ、チャレンジはしません。後ろに流す、ユカエルナンデス、ここはクロス、これは直接キーパーへ。ここで笛です。2対0、バイエルン残念ながら負けとなりました。北澤さん、本日の対戦何かコメントございますか？バイエルンとしては時間が経つにつれて少しずつ不安定になってきましたね。特に後半は自分たちの思うようなサッカーができていなかったように見えましたね。そうですね、ありがとうございます。さあ、お別れの時間が迫ってまいりました。本日の解説は北澤剛さんでした。北澤さん、どうもありがとうございました。ありがとうございました。バイエルンが2対0で敗れています。